午前8時前、潜水士が水中エレベーターで水深100メートルまで潜り、沈没したカズワンの引き上げに向けた作業を開始しました。今日の作業は船内の備品が流れ出さないようにドアやハッチなどをすべて閉じるほか、引き上げの妨げになる無線アンテナなどを取り除く作業が行われるということです。昨日まで2日間行われた飽和潜水で行方不明者は見つかりませんでした。また船体の引き上げに問題となるような損傷は認められないということです。カズワンは明日、水深10メートルから20メートル程度まで吊り上げられた状態で曳航され、早ければ来週25日にも網走港に陸揚げされる見通しです。